カカさ、こういうマシュマロ買ってたよ。こういうマシュマロ買ってた。ていうか下手にさ、ベビー用品とか買わないでこれで。いかがです。私は音楽です。いかがです。ねえ、トトの顔が映った。トトの顔がすぐ撮ってるよ。お化けさん来ましたよ。写真撮りたい子、写真一緒に撮りましょう。じゃあ写真撮る？写真いらない？写真撮る？写真撮ろうよ。はい、お待たせいたしました。はい、ありがとうございます。はい、時間がそうですね、20分から30分ぐらいかかってしまいますけど、大丈夫です。元気で、はい、お願いいたします。
でこれ下もあるから。ようにしないと。あーちゃんも取る。じゃあこういうのがないやつがじゃあこれ取ってあげようか。それほうれん草がないじゃん。ない。大人、子供6人。バケットスコップの方々で、ここから後ろの方々が左側、ジャックさんの扉から入ってもらいます。さあでは移動しましょう。さあ扉の前で待っててね。好きな扉の前で。一番ですか。一番に行ってもいいですか。さあ、よし、では行きたいと思います。クリスタルハンター、よーい、スタート。さあ、中へ。お、あれか、取るのね。そうだよね。メダル。あった？あれはあるね。お、綺麗。メダルがないな。おもろいわこれ。
ここにいいよ。見てキラキラしてる。これキラキラしてる。そうか、すごい。綺麗じゃんね。ここすごいじゃん、それ。全石。トヨタもこれさ、すごいよ。うん。これすごい。あーちゃん、こういうの持って帰りたい。ね、お母さん。これが一番。あ、こういうやつ。こういうやつすごい。どっかにあったんだ。本当に奥深くしたのかな。見て、これもらった。すごい。先上がってた。はい、あれちゃんです。はい、どうぞ。ありがとうございます。もらった。はい、どうぞ。ゲットゲット。はい、どうぞ。どうぞ。巻いた。食べられないけどありがとうございます。アメリカンビンゴパーティー始めていきたいと思います。さあではまず最初はビンゴの歌流していきます。皆さん一緒に手拍子お願いします。さあビンゴシートは4枚1セットになっています。上から青、オレンジ、緑、黄色の順番です。さあ、使う順番が決まっているビンゴの方、あと2球揃えばビンゴの方はリーチのリーチという状態です。はい、リーチのリーチになったら片手を大きく上げてリーチのリーチと叫んでください。これは限りません。2箇所、3箇所あることもあります。しっかり4箇所チェックしてください。さあ、そしてどこか1つでも縦横斜め1列揃えばビンゴです。
ビンゴになった方は私のところまで持ってきてください。シートと椅子に続いて左から2番目愛の30番。さあ愛の30番が愛の30番。さあどうだ愛の30愛のリトリッチリトリッチすごいリトリッチこんなにいるの。リトリッチいっぱいいるね。さあまだ3リトリッチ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  OK さあリッチ OK リッチさあ危ないから登らないでよネクラストナンバービンゴ一番左 B の列5番おめでとう。よしこれ持ってください。では続いて6球目いきましょう。6球目一番左 B の列です。合ってなかったら恥ずかしいね。さあリトリッチ OK リトリッチ持って帰るの大変じゃない？持って帰るの大変じゃない？こちらかぼちゃランタンのプレゼントです。すごいねおめでとう。気持ちいいと持ってって一番右オートです70。こちら4回転目の経験は黄色い折りたたみ自転車が当たります。おおなんと山中湖ではなく那須高原と入ってます那須高原と入ってます。すいません自転車が間に合いませんでした。多分年末か来年あたりには山中湖オリジナル自転車が出ると思います。またぜひお越しください。ありがとうございました。はい、何枚ですか？3枚。さあただいまマシュマロをお配りしています。2枚です。必ずスタンプのキャップをつけてじゃあそういうのやりたい。じゃあそういうのやりたい。
こもこ。もくも。ここです。しょくも。ねえ、ダメよ。寒いから抱っこして。痛みを触っちゃう。もらい行こっか。こっちだ。はい、何枚でしょうか。3枚でお願いします。3枚ですね。はい、じゃあ300円でございます。はい、お待たせいたしました。後ろからバターシュープラと。で、これ。面白いね。あーちゃんどうですか？めっちゃ美味しい。よかったね。くれるのありがとう。ねえ、トト押して止まっちゃう。ここ、はい。だから焦げ声になっちゃったのね。ほら、これ。焦げ声。焦げ焦げになっちゃったよね。ほら。はい。
ますか？ちょっとしばらくそこに。あ、承知いたしました。じゃあごめんなさい、お車だけこのB パーキングの方にご移動だけお願いいたします。はい。じゃあチェックアウト以上になりますので、お気をつけてお帰りください。はい。ありがとうございます。掃除したあれは片付けはお片付け。はい。はい、ありがとうございます。どうぞ。ありがとうございます。じゃあまたお掃除お願いします。はい、ありがとうございます。よかったね。どうぞどうぞ、お席空いてるので、今、帰ってきちゃうので、よかったら、奥の方の方が。何これ、面白いね。これでゴシゴシやるんだよ。フィルターのスイッチ。何これ、面白い。長いね。鏡やってあげる。だってさ、大きくやってくれる。こういうデコボコのやつだけやるんだ。シュー。ここでさ、そくんじゃん。こう？ありがとう。